第2回ネクストスター紋別見事ミラクルボイスで制しました佐久間正孝調教師です。まずはおめでとうございました。ありがとうございます。どうでしょう、豪快に外から差し切りましたが、まずは競馬内容を振り返っていかがでしたか。そうですね、枠順もいいとこ当たってましたし、もうあとは松井君の思った通りの場所につけて予想通りの競馬ができたと思います。どうでしょう、前走から、まあ、惜しい競馬前走でしたけれども、そこから今回に向けて何か仕上げなどで気をつけた部分ってあったんでしょうか。そうですね、特に前回も負けはしましたけど悪い競馬ではなかったので、体調いい状態をキープすることだけを考えまして行きました。じゃあもう今日は当日その様子、馬の方はもうバッチリ。そうですね、思った通りの仕上がりができましたので、ジョッキーの方は一戦ごとに強くなっていると先ほど松ジョッキーおっしゃってましたが、はい、どうでしょう、佐久間調教師がそのあたりこう目に見えてどんなところがというのはありますか。はい、その通り一戦ごとに強くなっているなって同じ印象です。はい、やっぱりレースぶりが上手くなっていると。そうですね、体も成長してますし、あと気持ちも成長してますし、はい、どうでしょう、今回この短距離戦、まあ、1200を勝ちましたけれども、はい、どうでしょう、今後についてはどんなことを今お考えになっていますか。そうですね、まずは短いところでもいい走りをしていたんですけれども、道中折り合いもつけれてますし、あと馬追いもそんなに気にしてない様子なので、ちょっとずつ距離伸ばしていきたいなとは思っております。まあ、厩舎にとっても久々の重賞ということで、一つこれもまたモチベーションになるんじゃないでしょうか。そうですね、もう力入ります、ね、では最後にその思いも含めましてシーズンも終盤ですが、ファンに一言いただけますか。では応援本当にありがとうございました。また一戦一戦頑張っていきますので、どうぞ皆さん応援よろしくお願いいたします。見事ミラクルボイスでネクストスター紋別化しました佐久間正孝調教師にお話を伺いました。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。